なんか変な夢を見ていたような気がするな。なんだっけ。まあ、いっか。ユミミ、起きなさい。学校遅れるわよ。これユミミ。どこ？ああ、あそっか。あたしの部屋か。またベッドから落ちたのね。今月に入って3度目。明るい。朝か。何時かしら。目覚ましが鳴るまであと10分もある。どうしよう。おはようパパママ。吉澤ゆみみ15歳、魚座生まれで血液型は A。 学校の成績は中くらい。好きな科目は英語。苦手なのは数学。体育はもっと苦手。放送委員で演芸部。集中力のなさが災いして空想癖がある本編の主人公です。ちなみに3サイズはバスト81、ウエスト61、ヒップ83。もう少しデカボコがあってもバチは当たらないと思うのですが。ほっといてよ。おはようユミミ。今日は珍しく早起きね。ご飯の用意まだできてないの。もう少し待っててね。はい。せっかくだからシャンプーでもしてこよっと。朝シャンは女の子の身だしなみです。こんなもの水資源とエネルギーの無駄遣いですし、夜のお風呂の方がよっぽど気持ちいいのですが、年頃の女の子にそんなことを言ってはいけません。清潔な女の子の方が男の子に喜ばれるに決まってます。いや、もっともボーイフレンドのいないユミミちゃんにはあんまり関係ないのですが。ほっといてよ。あら、パパは？とうに出かけたわよ。もうそんな時間？あなた、朝のシャンプー長すぎるわよ。だって気持ちいいんだもん。それに髪を乾かすのに時間かかるし、それに…とにかく、朝ごはんどうするの？食べてく？どうしよう。いただきます。今朝の食事はトースト2枚にマーマレードたっぷり、冷めた目玉焼きとミルクコーヒーよ。あなたが早く起きていれば焼きたての目玉焼きだったの。はーい、行ってきます。間に合わない。やっぱりご飯なんか食べてくるんじゃなかった。こっから走れば間に合いそうなんだけどな。でももし転んで怪我をして心臓発作でも起こしたら情けないし。いや、でももう今週は2度も遅刻してるから、今日また遅刻したら怒られんだろうな。遅刻する！とは思っても、体が反射的に走ってしまいます。学生の悲しい差がですね。これはもしかしてあの噂に聞く。直径30センチもあるようなホタル、アマゾンにはいる？
ここは日本だからいないわよ。犬は飛ばないし。トクトクは宇宙人の名前。何百冊もある SF シリーズの名前。くそ、生きてるうちにどこまで読めるんだろう。タンポポですね。プニウムに育てられた人間のことです。あなた人をバカにしてるわね。もう答えは分かってんでしょう。火山灰が積もったものです。透明人間です。よくわかりましたね。これはもしかすると…あ、クラスメートの桜子ちゃんと松崎くんだ。おーい、桜子ちゃん。という間に校門の中。あや、間に合ってしまった。奇跡だわ。たくもう、何トロトロ歩いてんのよ。危ないところだった。もう少しで皆勤賞を取り損ねるところだった。おはよう、さくらこちゃん、松崎くん。いや、おはよう、吉沢。はーい、松崎くんに挨拶しちゃった。桜崎さくらこ15歳、乙女座の B 型。ゆみみのクラスメートでバリバリの現実主義者です。身長169センチ、体重52キロ、バスト86、ウエスト59、ヒップ85。これで美人で成績もやたらいいのだから、向かうところ敵なし。将来幸せな結婚ができるかどうか、誠に不安ですが。うるさいわね。んでもってこちらは、松崎真一くん。やっぱり弓美のクラスメートで、桜子の幼なじみである。部員が3人しかいなくて潰れかけている新聞部の平部員である。機械音痴で成績は波。人に物を頼まれるとつい引き受けてしまう、そんな性格。ちなみに3サイズは、そんなこと知ってどうするんだよ。なんかいるわけないじゃないの。アイくんね、どこの世界に昼間からひょこひょこ出てくるお化けがいるのよ。だって本当に見たのよ。白くてぼやーっとしてて、ふわふわしててぷかぷかしたのがいくつも目の前を横切ってたんだもん。お化けでなかったら一体何なの。多分ね、ケスランパセランかホタル、風に吹かれた綿菓子か、マルチーズか、ツクツプか、ティラミスか、ま、多分そんなもんや。さくらこちゃん意地悪い。バカバカしい。弓美に一言忠告しておくけど、この世の中にはお化けなんかいないのよ。あんたもそんなバカなこと言ってるより、あさっての小テストのことでも心配してた方が身のためよ。本当に見たのよ。見たんだってば。どってんばってん。何見てんのよ。その1リットルバッグの牛乳全部飲むのかなって。なんで。いい、別に。幽霊を見たんだって。松崎くん、そりゃ面白い。詳しく聞かせてくれ。ね、というわけでカクカクシカジカ。あ、なるほどなるほど。校門の手前、体育館脇ね。
そりゃ面白いかもしれない。何が面白いのよ。だって幽霊だぞ、面白いじゃないか。だから何が。いやさ、実は最近体育館にお化けが出るって噂が結構あってさ。え、そうなの。はあ、バッカバカしい。ゆみみくん、新聞部の部長です。でも放送委員長もやってて、英語部の副部長でもあります。ああ、もうややこしい。要するに、何にでも首を突っ込む人なんですね。ちなみにスリーサイズは、あ、聞きたくない。いや、じゃないでしょ、委員長。うわー、一体何なんですか、部長。何なんですかじゃないだろう、新一。何か特ダネの匂いが少しでもしたなら、すぐさま飛んで行って写真の一枚も撮ってくるのが新聞部員だろう。まったく、何が特ダネよ副部長。今時お化けなんか子供だって信じてないわよ。あ、恥ずかしい。さっきから聞いてればどいつもこいつも。夢がないね、桜子ちゃん。お化けは男のロマンなんだよ。何がロマンなんですか。そりゃあもちろん細かいことは言いこなしたよ。何考えてるんですか、委員長。えい、ぐだぐだ言ったらんと、さっさと取材に行ってこい。部員3人の新聞部が来年も存続し続けられるかどうかは、いかに面白い新聞をたくさん作って来年の新入生を大量にダマくらかして入部させられるかにかかってるんだぞ。はいはいはい。副部長はなんで行かないの。俺は編集長兼発行人だから何もしなくていいの。楽でいいわね。楽楽。どうでもいいけど、副部長なんだからあんまり英語部の部活休まないでよ。そういえば放送委員会の山田先生も委員長にあんまり委員会休まないように伝えてくれって。どはははは。あんたね。あはは、俺が悪かった。おーい、吉沢。はい。プリントをな、第二理科準備室に置いてきちまったんだ。すまんが、ひょっぱしりして取ってきてくれんか。どうしよう。行きたくないんですけど。行きたくないで済むと思うのか。え、言ってみただけです。私園芸部員だから生物の時間はいつも顧問の小島先生にこき使われちゃうのよね。やれやれ、理科教室とか特殊教室は一番外れの別校舎で遠いから嫌い。人気のない理科準備室って不気味悪いわ。こんな時に限って標本の中に混じって宇宙人やらモンスターやらが隠れてたりすんのよね。それでそのモンスターがやってきた女の子を気に入ってさらってっちゃったりするわけ。そのモンスターはゲロゲロだけど、そのモンスターから見たら人間の女の子だってゲロゲロだろうに。なんでそんなもんさらうのかしら。プリントプリント、ん、あれかな。やれやれ。何？何なの？スライムみたいなものが。え？え？あー、やだ。貧血。うん。収まったみたい。栄養足りないのかな？あっ！スライム？気のせいだったのかしら。あら、プリントなんであんなところに。あれれ、あっちのは私のリボンじゃないの。あら、私のこと見てたのかしら。中等部の子だわ。ちょっぴり可愛い子ね。ちえ、神様不公平だ。これ。ありがとう。何一体。
探した。見つけた。あ、何？よかった、探したのよ。穴は？穴は縫い合わせたのね。よかった。何のこと？大丈夫だけど、あなたがいない間にそこら中穴だらけになってしまった。私は穴を見つける、あなたは穴を縫い合わせる。私、そっちの方の趣味は。体育館に小さな穴がたくさん開いてるわ。放っておくと明日の晩には大きな穴が開いてしまうの。あなたは体育館に明日の晩行かなくてはいけないわ。体育館に？夜？私が？忘れないでね。愛してるわ。あら、私、一体何をして。何って。今のは一体何だったの？30分も何をしていたのかな。プロポーションだ。体重もっと減らせ。失礼ね。
胸のでかい女は嫌いなんだ。松崎くん、それじゃ松崎くん何撮ろうとしてたの？お化けの写真だよ。お化け。あの後いろいろ聞いて回ったらさ、結構何人も体育館で見たってやつが出てきてさ。見たって何を？お化けだよ、お化け。演劇部の連中とかが放課後、白いのやふわふわしたのやぼーっとしたのやいろいろ見たっていうんだ。なんだかこの体育館怪しいんだよな。そういえば私が校門の近くで見たぼーっとしたの、体育館の脇から出てきたし、理科準備室のある別館も体育館のすぐ裏だわ。やっぱり理科準備室のところでスライムみたいなものを見たような気がしたのは夢じゃなかったのかしら。昨日の女の子の言ってたこととこれってなんか関係が。うにみ、あれ貧血か、頭。あ、終わった。なんか最近貧血が多いな。大丈夫？ユミミ。平気。本当に大丈夫か？貧血か？ちゃんと毎日食事してるか？まあもっとも桜子みたいに食べ続けるというのもたまらないが。もう昼間から何してんのよ。いやらしい。違う。体の調子が悪いようなら今日送ってってやるよ。ここまでゲームをしてきて気がついた人がいたかもしれませんが、実はこのゲーム少女漫画がネタなんですね。作者が少女漫画家なんですから当たり前といえば当たり前なんですけどね。このゲーム女の子にも遊んでほしいですよね。ところであなたは女の子ですか？へへへ、何赤くなってんのよ。たくもやっぱりあの体育館、なんかあるんだよ。私、こういう非常識な話、嫌いなのよね。それじゃあ何が好きなんだ？食べ物の話。やっぱり、昨日の女の子のこと気になるな。どうしよう、松崎くんにも話してみようかな。だけど桜子ちゃんみたいに笑われても嫌だし。ねえ松崎くん、実は昨日こんなことがあったんだけど。それ面白い話だな。私はただの変な女の子の話だと思うけど。私なんだか体育館の穴っていうのがとても気になって。確かにその女の子の言う体育館の穴と体育館のお化け、関係があるような気がする。そうなの。こじつけっぽいわね。それは私もさっきの変なものを見たのは認めるけど、なんだか話の展開が強引な気がするわよ。どこ
がどう関係するのか論理的に説明しなさいよ。あの女の子。あ？昨日の女の子よ。今窓の外を通ったの。昨日の女の子って、あ、ほずりの女の子？なんだ？ほずりって。あ、わ、やっほー！ちょっと待って。あ？あなた、昨日私に、何のことですか？ちょっとあんた、体育館に穴って何のことなの？体育館に穴？何ですかそれ？知らないって言ってんじゃないのよ、ゆみみ。やっぱりあんた、また昼間っから寝とぼけてたんじゃないの？違う！本当なんだってば！本当にこの子よ、この子に頬ずりされたんだもん！私、頬ずりなんかしてません！まあまあ、僕は松崎真一。新聞部員なんだけど、ちょっと話を聞かせてもらえないかな？ええ、いいですけど、私が何か？君さ、昨日、あ、ごめん、君、名前は？あ、ごめんなさい。私、森下理恵です。森下理恵ちゃん。蟹座生まれの14歳、大型。弓美たちの1学年下である。身長157センチ、体重46キロ。バスト81、ウエスト59、ヒップ81。典型的なおとなしい性格の女の子。その実、好きな歌手は北島三郎だったりする。世の中わけわからん。私は桜崎桜子よ、よろしく。どうも、よろしく。私は吉沢ゆみみ、よろしくね。よろしく。忘れないで。今夜体育館に行って私、そういう趣味の人、初めて見た。女同士というのは不自然な気がする。何のことですか？私がどうかしたんですか？覚えてないのかしら。そういえば、前の時も。リアちゃん、今言ってた体育館の穴について聞きたいんだけど。私が言ってたって。完璧に覚えてないように見えるわね。確かに訳のわからないことが多すぎる気もするな。なんかおかしなことが起こるってことだけは確かだと思うよ。で、ここは一つ提案なんだが、今夜体育館に行ってみるというのはどうだろうか？何バカなこと言ってんのよ。もうイカれてるわよ、新一。ああ、私は。賛成。何言ってんのよ、あんたまで。特に耳はしょっちゅう寝ぼけてるし、さっきのリエって子だってただ単にネジが外れてるだけで、私らが体育館で見たんだってただの錯覚よ。よくそこまで言い切れるな。でもやっぱりなんだか気になるんだもん。私、今夜体育館に行かなくちゃいけないような気がするの。しょうがないわね。だったら、私も行くわよ。何かがあろうとなかろうと、明日になってから、昨日は面白かったんだぞとか言われたら、たまんないわ。よし、それで決まり。今夜は体育館に行くぞ。はあ、ちょっと、私には。何が？私の手は握ってくれないの？握るも何もお前、両手がハンバーガーで塞がってるじゃないか。あら、そうね、今食べるから。桜子ちゃん、あんまり食べると太るわよ。何よ、私に飢え死にしろって言うの？あやや、本当に来てしまった。冷静になって考えてみると、ものすごくバカみたいなんじゃないかしら。なーに今さら我に返ってんのよ。もうほら、行くぞ。
ほら行くぞって何よ、ここ乗り越えるの？あ、できるかしら。仕方ないわよね、ここまで来ちゃったんだから。ほら、あんたが先よ、ユミミ、早くなさいよ。大丈夫か？もうしっかりなさいよ、本当に。ごめんなさい、松崎くん、大丈夫？おい、しんいち、生きてるか？ちょっとどいて、今乗り越えるから。向こう向いててよ、しんいち。ジャージでも着てくりゃいいんだよ。サインナーも、せーの！おー！ 9.95！ 8.5！ 満点でしょ。とりあえず、体育館の中は何もないみたいだな。これから何か起こるってことかな。電気つけたらダメかしら。この先生に見つかったら、なんて言うのよ。それもそうね。そういう意味に、あんたなんて言って家出てきたの？え？なんて言ってって、本当のことよ。今夜体育館で何かあるらしいから、桜子ちゃんたちと見に行くって。よくそれで親が心配しないわね。それじゃあ、桜子ちゃんはなんて言って出てきたの？デートするって。誰と？しんいちに決まってんじゃないの。デートだよ。夜中に男と女二人きりで、これがデートでなくて何だっていうの？三人とも人の人生どうするつもりだ。失礼ね、この火の打ち所のない私のどこが不満なのよ。胸がでかいだろうが、胸がどうでもいいけど、それで出してくれる桜子ちゃんの親もなんか変ですけどね。どうでもいいけど、夜の体育館って気持ち悪いわね。影になってるところなんか本当に真っ暗で、なんかが隠れててもわかんないわ。なんかいたら嫌だな。いたら困る。いたりして何がいるのかしら。なんだか想像してたら怖くなってきちゃった。どうしよう。あやや、お化けやら殺人鬼が隠れてるなんてのはテレビや映画でもよくあるわよね。だけど実は意表をついてドリフターズが隠れてたりして。なんなのよあんた。あら、今何時？もうじき10時半。本当に何かあるんでしょうね。何もなかったら怒るわよ。さあ、穴が開くって何なんだろうな。手抜き工事で陥没でもするのかな。まあ、それはいいとしても、穴を縫い合わせるっていうのがよくわからない。そうなのよね。でも、とりあえず私、ソーイングセット持ってきたわ。夜中に呼び出されて、何を裁縫させられるっていうのよ。それもそうね。だー、もう何にも起こんないじゃないのよ。やっぱりいたずらよ、いたずら。くそ、許せん。ごめんね、桜子ちゃん。バカタレ、あんたが悪いなんて誰も言ってないじゃないのよ。そりゃ冗談を真に受けてのこのこやってきた私らが。あー、もう怒りのやり場がない。そうよね、私はなんだか体育館に来なくちゃいけないって思い込んでたんだけど、いざ来てみたら一体なんだっていう。あら、今何か。フロア。あ？
もなくもない。なんだあれ。また、馬、一体、何、あ、また、貧血が、目の前が暗くなる。桜子ちゃん？あら、私また貧血で、はあ、花、光の花。え、夢だったのかしら。あれ、どうしたの二人とも。じゃないわよ。やっぱり覚えてないんじゃないのか。え、覚えてないって何を。あのね、わあ、冗談だろ。おい、ん、夢見。ゆみみ、あんた、もしかして気がついてないかもしれないから、一言忠告しておくけど、角があるわよ。あ、ごめん、気に触った？あ、何を、私の顔に何かついてるの？待って、これ、私はそっちの方の趣味はないぞ。あうん、あら、どうしたの？あたしさ、チョコレートかぶせたドーナツって結構好きなんだ。信じてないわね、ゆみみ。私はこんな漫画みたいな展開は嫌いなんだってば。私知らない。漫画じゃなくてゲームなんですけどね。だって桜子ちゃん、突然そんなこと言われたって信じらんないわ。ほら、あんたからも言ってやってよ、新一。嘘みたいだが本当なのだ。松崎くんが言うなら信じる。あんたね、だって あ、そうだ、新一、あんた写真撮ったでしょ。それが証拠になるわ。うわー、部長、ごめんなさーい。
どこかしら、ここは。どっかの森の中みたいだけど。なんだかいいところね。あ、馬がいるわ。馬、馬。近寄っても平気かしら。パカパカ？あら、やだ。私、馬だったんだわ。まあ、いっか。あら、川だわ。綺麗な水ね。魚も泳いでる。あら、これ、私？まあ、ってことは、なんだ。私、ただの馬じゃなくて、ユニコーンだったのね。通りでおでこのあたりの視野になんかチラチラ入ると思ってたんだ。なんだ、そっか。ユニコーンだったのか。ユニコーン、踊る亀やプチ。ちょっと意味不明だったわね。あら、こんにちは。なんて言ってもわかるわけないか。ブルルル、なんちゃって。通じたのかな。さて、どうしようかしら。あら、あなたついてくるの。まあ、いっか。ん？石だわ。なんだかこの石、3メートルぐらい左にあったような気がするけど、こういうのって元の位置にないと気が済まないわね。ブツブツ。私、こんなに几帳面な性格だったかしら。どうしよう。そうね、とにかく元に戻しましょっと。あら、やだ、ノーム。1メートル先が見えないのはノーム。なんちゃって。石を動かしたのはノームたちね。畑を耕すのはノーム。うん、オッケー、これでいいわ。整理整頓、理路整然。ドドドドド。ん？何？ドドドドド。え？右を見ろ？何？なんだか普通でないわね。やだわ。なんだか胸騒ぎがする。あら、やだ。何よ、この穴。胸騒ぎの原因はこれね。危ない、危ない。早く気がついてよかったわ。早速穴を塞がなきゃ。ん？今なんかいたわね。変ね。まあ、いっか。おっきな穴ね。あ、そこの方にかすかに明かりが見えるような気が。違うな。そっか、そういえばユニコーンだった。ユニコ、ユニコーン。ん、どうしたの、ユミミ。ねえ、ママ、もしかして私のパパってユニコーンなんじゃないの。あのパパのどこをどう若作りしたらユニコーンになれるのよ。十何年も前なんだから、まだユニコーンはグループ結成前でしょ。そのバンドのユニコーンじゃなくて、ほら、あの角の生えた馬の。なんで馬なんかと結婚しなきゃいけないのよ。馬なんかに比べたらパパの方がなんぼかマシだわ。まあ、いっか、どうせ夢のことだし。昨日のことだって本当のことかどうかわからないわ。そうよね、実際には。
桜子ちゃんと松崎くんが私を担いでるのかもしれないわ。でもなんでそんなことするのかしら。ああ、もしかして二人とも私になんか大きな恨みがあるんだったりして。だけど私、恨まれるようなことなんかしたかしら。もしかしたら昔の恨みを引きずってるんだったりして。実は三人のご先祖様は海賊仲間で、スペインの商船を襲って奪い取った莫大な財宝を、うちの先祖が桜子ちゃんたちの先祖を無人島に置き去りにして独り占めしたんだったりして。ああ、ごめんなさい桜子ちゃん松崎くん。でも悪いの私じゃなくてご先祖様なのよ。あ、何言ってんのユミミ。やっぱり夢じゃなかったのか。ことほどさように現実なのよ。一言断っておくけど、私こういう非常識なのは気に入らないんだからね。まあ、もっとも変身したのはあんたで、私じゃないんだから。非常識なのはあんただからね。やっぱり私変身しちゃったのかな。変身っていうと超少女とか狼少女とか美少女仮面とかボコボコボコ玉とか思いつくけど、よくはないんじゃかっこよくもなんともないわね。男の子にモテるようになるわけでもないし。ユミミちゃん、うわあら、あんな手強い敵であった。しかし弓美に休息は許されない。抜け人弓美、あどこへ行く。いや、新一はどこだ。もう、ずっと抱きつくんだから。新一ならディエって子を探しに中東部へ行ったわよ。どうして桜子ちゃん。昨日のことの理由がわかるとしたら、手がかりは昨日のディエって子だけだからね。なあなあ、何の話だよ。リエって誰。もううるさいわね。どっかその辺の女の子に抱きついてきなさいよ。なはははやっほーのほほほほ。冗談か冗談にならない。あーうーわー。何かしら、表が騒がしいわね。
変身、変身、変身。どうやって変身すんの？私が知るか。だって、おい、何の騒ぎなんだ、あれは一体。は、松崎くん。あ、その子見つかったのね。私。なんだなんだ、あれは一体。実は、カクカクシカジカ丸々三角。あ、それで吉沢、お前なんともないのか。とりあえずなんとも。そうか。松崎くん？こら、新一！わあ、部長！何、こんなところで油を売ってるんだ。取材をしてくれと言って、騒ぎがお前を待ってるんだぞ。ちょっと待ってくださいよ。もしかしたらものすごい特ダネになるかもしれないんだから。何が？だからその、ほら、この子が。あら、リエちゃん。あ、部長。部長って、何の部長なんですか、院長？文芸部、文芸部、なははは。あんた、いくつ掛け持ってんのよ。くそ、それでめったに部室に顔を出さないんだな。にゅ、な、にゅ、がーそれで私は。あ、そうか。それで何が。何がって言われると、私の方が困るんだけど。変だな。そうだ、リエちゃん、体育館の穴はちゃんと塞いだんだけど。はぁ、何のことですか。何の話だ一体。体育館に穴。もう関係ないんだから、副部長は黙っててよ。なはったく、もうやめてください、部長。ぬはははは、俺が悪かった。またこれは一体。一見ただの変態に見えるところがミソね。秘密の花と。あのね。ん？待てよ。もしかすると。あ？あら、私何を。吉沢と体が触っているとこうなっちゃうんだな。あら、私何を。好き。なるほど。遊ばないで松崎くん。よかった、体育館の大きな穴は縫い合わせたのね。だけど穴はまだ開いているわ。あなたは言ってみんな縫い合わせなければいけないの。あ、穴ってまだあるの？私が縫い合わせなくちゃいけないの？本当に私が変身してるの？それから…あ、ちょっと待った、ユミミ。ちょっと聞くけど、あなた、リエ？今周りでピョコマが飛び回ってる変なやつ、あんたの穴となんか関係があるの？穴は開いているわ。もちろんそこから出てくるのよ。その穴ってどこにあるの？体育館脇の体育用具置き場。ぬっ、これで今度の新聞の記事は決まったぞ。校内女生徒のアブノーマルな恋愛の実態とその全て。ぬっ、行こう、体育館脇だ。私、何がどうして。なんか行きたくないな。これといって変わったところはなさそうよ。そうね。どうするかな。私、体育用具置き場がどうしたんだ。あら、今何かが動いたような。ごめんなさい。どう？びっくりした？びっくりした？屋根の上にまだいるわよ。誰か上に登ってみたらいいんじゃないかしら。
こちゃん、登ってみる？スカート履いたままどうしろっていうのよ。行ってみただけだもん。いやいや、それはいいアイディアだ。桜子くん、登りたまえ、応援するぞ。別にユミミちゃんでもリエちゃんでもいいんだけど。新一、あんた登りなさいよ、男でしょ。わかったわかった、今登ろうと思ってたんだよ。でもどうするかな。ジャンプしてみたらどうかしら。とんでもないこと言うな、俺はバッタじゃないぞ。まあでも物は試しだから。体験手記、ついに発見。呪われた体育用具小屋で我々取材班の見たものは、売れ線ネタだな。ひずめの音、またまったく、冗談じゃないわ。朝髪を洗ってから何時間も経ってないっていうのに。これは。私、貧血になってない。あらりゃ、本当に変身しちゃったみたい。体が勝手に動くよ。写真って、すごいぞ、まるでアニメみたいだ。何よ、ディエまで角が生えてるじゃないのよ。おお、新一、写真だ写真。もううるさいわね。ひえ、体が勝手に動くのよ。みんなが見てる。松崎くん。なっ、変身しちゃったよ。だから言ってるでしょ、それが逃げも隠れもしないあんたの現実なのよ。だけど今回は変身中のこと覚えてたんでしょ。そうなの、不思議。変身って何なんですか。あんただって変身してたじゃないのよ。リエちゃんは覚えてないのね。とにかく知りたいのは、これがどういうことなのかってことなんだが。私も知りたい。でも、どうするの？それはもちろん。って、ちょっと松崎くん、ちょっと待って。で、早速だけど教えてくれないか。穴のこととか、お化けのこととか、
二人が変身することとかさ、そういったこと。いや、教えない。あのね、怖い怖い。どうしたら教えてもらえるの？あなたが言うなら教えてあげる。それじゃ教えてくれる？それじゃ教えてあげる。何？どうしたの？ほおずりしてくれないの？あのねそれじゃ。お、教えてくれたら後でね。それじゃ教えてくれる？それじゃ教えてあげる。それでは説明します。ご静粛に。ご存知の方もおられるかもしれませんが、この宇宙にはたくさんの世界が存在しています。飛び跳ね虫の世界、スライムの世界、トンビナイ魚の世界、アベクブルブクツーの世界、金属の世界、スポンジの世界、それぞれの世界はほとんど隣り合う部分もありません。しかし一箇所だけ全ての世界が重なり合っている部分があります。つまりそれがこの世界なわけです。この世界って、ここ？この地球ってこと？質問に答えていい？いい、いい。それじゃあ、ほおずりして。後でまとめてしてあげるから。うん。そうです。地球も含めたこの世界です。さて、他の様々な世界が唯一重なり合っているのがこの世界なわけですが、実は、この世界と、他の世界たちの間では一つの境目の世界があります。そこが私たちの世界です。何百年かに一度、他の世界とこの世界との間に穴が開いてしまうことがあります。そうすると向こうの住人がこちらにこぼれ落ちてきてしまうのです。私たちは境目の世界で穴を見張っているのです。穴を見つけ、大きくなる前に穴を縫い合わせるのが私たちの仕事なわけですね。ちょっと待って。OK。そこまでは分かったわ。じゃあ、あんたたちって何者なのよ。なんでここにいるの？教えてあげていい？私のこと、愛してる？にゃー。何度も何度も言うようだけど、私、そういう趣味はないのよ。してるわけないでしょ。ひどい。一生お前だけだと言ったのは嘘だったの？あんた言ってない言ってない。松崎くん、私言ってない。ひどい。嘘だと言って。たくもう、あんたがまともなのは分かってるわよ。ほうほうじゃない。ほらあんた、本当は愛してるんでしょ？そんな。バカタレ、どうせ正気になれば覚えてないんだから、何度でも言ってやりなさいよ。でもマストもあるか。でもしかし人生っていうのは昔あったけど。愛してないと言ったのは、そのつまり嘘よ。本当。愛してる。ガロガロ。ここはどこ？私は誰？脳みそがカマンベールチーズになってしまう。この人は。ドドドドドド。私は。ドドドドドド。ブルルにブルブル。ドドドドドドにドドドドド。ブルルルルにブルルブル。ブルルブルにブル。こちらの言葉にすると、私のお馬さんと愛しの小鹿ちゃんになります。この人は一角獣で、私は二角獣です。二角獣？私は
穴を探し出すのが役目で、この人は穴を縫い合わせるのが仕事でした。ある日、森を散策していたこの人は新しくできたばかりの穴を見つけました。ところが、不運なことに石につまずいて穴の中に落ちてしまったのです。それを見た私は慌てて後を追いました。そして、この人が落ちてきたこちらの世界の出口にたまたまこの女の人がいたのです。そして、私が落ちてきた時にはたまたまこちらの女の人がいたわけですね。簡単に言うと、重なってしまったということです。それじゃあ、私が変身するっていうのは、穴に近づいたために重なっているブルルルルルの力が強くなり、ブルルルルが現れたのです。そうか、最近見るあの夢、それであんな夢見るのね。でも、私とあなたじゃなんだか変身の仕方が違うわ。触っただけであなたの方は入れ替わっちゃうんでしょ。それは、重なった時、ブルルルルルはぴったり重なってしまったのです。私の方は微妙にずれてしまいました。そのため、ブルルルルルは本当に穴の近くに行った時でないと出てくれませんが、私はあなたに触っただけで出てくれるんです。でも、こちらの世界でもまたあなたと一緒になれて私嬉しい。あなたたちって、私たちなのかな。どういう関係なの。もちろん恋人関係よ。覚えてないの。恋人同士以外には見えないわね。でも向こうの世界では女同士でも恋人になるの。あら、あなたの中のブルルルルルは男よ。どうしたの。ちょっと、おもむろに納得のいく説明だったわね。けどさ、それって一生重なったままなの。それは答えてもいい。もちろん。それは、待って、今のなし。答えてくれなくていい。待って、ユミミ、とりあえずこの子に条件を聞いたから。バシャー。あたし帰る。こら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 、ここで帰ってどうすんの。あたし、こんなとこでファーストキスを失うために15年も生きてきたわけじゃない。あんた一生ウマ娘のままでいいの。だけど、頬ずりもキスも大差ないわよ。ほっぺただっておでこだっていいじゃないの。大したことないわ。だったら、桜子ちゃん、私にキスできる？あら、ダメよ。残念だけどできないわ。なんで？だって私、そんな趣味ないもの。帰る！そうよね。このまま重なったまま変身少女を続けるわけにもいかないもん。でも…後でね。本当？本当本当。約束する？するする。一体どこで道を間違えたのかしら。で、いつまで重なったままなのかと言いますと、私たちは本来この世界の住人ではありません。にもかかわらず、ここにいられるのは、未だにこの世界と私たちの世界とがつながっているからです。つまり、穴が開いているということですね。ですから、その穴を塞ぎ、つながりがなくなれば、自動的に私たちは自分の世界に戻れるわけです。つまり、穴を塞いじゃえばいいということだ。あら、それじゃあ、まだ穴が残ってるっていうことね。一体あといくつぐらいあるっていうの？それはですね…だー！待った待った！桜子ちゃん、不用意に質問なんかしないでちょうだい！で、穴はいくつぐらい残ってるの。5つか6つよ。場所は体育館の中に3つ、プールに1つ、音楽室に1つ。なんでそんなに穴が開いてんのよ。それはもちろん、境目の世界で穴を塞ぐ人がいないからです。なんで。ここにいるからです。あ、そっか。でも、変なことになっちゃったわ。私の中に別の人がいるの。
人じゃなくてユニコーンだけど、なんだか不思議。現実にそんなことがあるなんて思いもよらなかったわ。漫画みたい。キスして。ず、さっき約束した。うん、確かに約束してた。うん、してたな。いえー、だ、もうやけよ。おい、写真の現像してきたぞ。いく。おお、これは、ここまで乱れているとは思わなかった。やっぱり次の記事はこれにしよう。その時、当新聞の取材記者が目撃したのは、熱い口づけを交わす2人の女子生徒であった。違う。プリントもうできたんだ。早いな。どれどれ？何よこれ。ろくなのないじゃない。下手くそね。俺、カメラとかビデオとか複雑な機械苦手なんだよ。何が複雑なのよ。ほら、これ比較的まともね。なんだこりゃ。なんだこれ。ったくもう、使えそうな写真がないではないか。角が写ってる写真が一枚もない。この足とか手とかが本当に私なの？今時子供でももっと上手に写すわよね。新一、お前責任持ってこの先なんとかしろよな。もし来年新聞部が潰れたりしたら、誰でもないお前の責任だからな。委員長の責任は？あるわけないでしょ。俺は何もしてないんだから。何にもしてないから問題があるんじゃないかしら。それで私何をすればいいんですか？あ、そっか、覚えてないんだっけ。何の話だ。いいんですよ部長は。どんなわけかはよくわからないが、まあ、そんなわけで弓美たちの穴ふさぎな毎日が始まったのである。どこだっけ。体育館。うわ、何よこれ。早く穴を塞いで普通の女の子に復帰する。あー、なんだこりゃ。これ以上の特ダネはそうそうないと思うんだが、いかんせん写真がうまく写せない。ったく、考えてみたら、なんで私が付き合わなきゃならないのかしら。次の花は…変身中は泳げるっていうのも変よね。運動神経は同じでしょうに。運動神経が同じで10メートルもジャンプできるわけないだろう。そこんところが理解できない。非常識だわ。ユニコーンって泳げるのかな。ねえねえ、随分穴を塞いだような気がするけど、まだ残ってんの？さあ、私が知るわけないでしょ。そうなんだ。ちょっと不思議なんだよな。穴が開くのは何百年かに一度だって言ってただろ。なんだってこうボコボコ穴が開いてるんだ。あら、そうだっけ。そういえばそう言ってたような。なんでだろう。だから私が知るわけないってのよ。ガラガラ。最近慣れてきたんじゃない。で、穴のことなんだけど。そうなの、穴のことなんだけど。誰かが穴を開けてるのね。誰かって誰？穴開けネズミかしら。穴開けネズミ？放っておくとどんどん穴を開けてしまうの。自分の世界にいるときはおとなしくしてるんだけど、表に出るとどんどん穴を開け始めるのよ。
それじゃあたまたま何百年かに一度の穴がそいつらの世界に開いたせいで、その穴開けネズミというのが出てきちゃって穴を開けまくってるってわけなのか。うん、そうなの。穴が開いたの。きっと私たちが落ちてきた穴はその穴なんだわ。じゃあその連中の穴を塞がないと次から次に穴が開いていくわけじゃないのよ。そうなるわよね。うん。というと、まあ奥さん、またお出かけ。大変ね、毎日毎日。あらま、穴ふさぎ。不思議なお仕事ね。お前な、そういう趣味は結婚する前に何とかしておけよ。いえ、別に趣味というわけでは。おや、まだ続けてたんですかね。ええ、最近穴をふさぐのも追いつかなくてね。おばあちゃん、また角が出てる。このまま一生穴ふさぎな人生だなんて嫌よ。何わけのわかんない妄想してんのよ。あじゃ、とにかく次だ次。どれかがその穴開けネズミの穴なんだ。あ、松崎くん、パスケース落としたよ。あ、あ、あ、すまん。見たか。見た。ただいま。おかえり、ゆみみ。疲れた。最近帰りが遅いわね。何やってるの一体。穴の作ろい。あら、あなた園芸部じゃなかったっけ。手芸部だったの。ご飯食べる。お風呂。変身中の私の写真をパスケースに入れてたな。ひょっとしたら、というよりやっぱり変身中の私に気があるのじゃなかろうか。変身中の私は私でないところが問題。私、今まで自分が平凡な女の子でないなんてこと考えたこともなかったわ。顔もスタイルも運動神経も成績も住人並みで凡庸だし、性格も優柔不断でおっちょこちょいだし、空想癖はあるし忘れっぽいし、ベッドからは落ちるし、お風呂では溺れるし、犬には追いかけられるし、ちょっと平凡より下かもしれないけど、たまたまできた特技が変身だもんな。自分で好きに変身できるわけでもないんだから、ちょっと情けないな。就職するとき履歴書に書けるかしら。なんか無理っぽいよね。でもって松崎くんは変身した私の写真をパスケースに入れてるわけだ。これがはあ、なんか情けないなあ。あ、なんか落ち込んでいく。ずーん。あら？何かしら。ザクザク。ありゃ、これは雪？あ、なんだこりゃ。おい、あれ見ろよ。なんだありゃ。
雪が何よ。行くわよ。守ったわ。嘘みたい。一階は全部雪で埋まっちゃってるわ。涼しいというか寒い気がする。上にいるのは一体何なの？何なのって私らに分かるわけないでしょ。やっぱり穴から出てきたんだよ。だけどあれだけ大きいと穴もものすごく大きいんじゃない？どこにあるの？そんな穴。置きっぱなしにしちゃったって取りに行ったわ。体育館体育館。ちょっと待った、入れ違いになるかもしれないぞ。あ、そっか。じゃあ俺はこっちから行くから、二人はそっち体育館でお茶を。わかったわ、行くわよゆみみ。それはともかく。何よこの渡り廊下、埋まりきってる。足跡よ、新しいわね。崩れてきた雪の上についてるもの。おまけに雪の足跡だけで帰りのがない。リエちゃん、新一ね、靴のサイズが大きい。っていうことは、とりあえず新一は体育館にいるってことね。見事な推理ね。初歩的な問題だよ、ワトソン君。桜子ちゃん、チルチルミチルみたい。でもどうしよう、ここ通るの怖いわ。どこか別のところから行けない？別のところって言ってもね。そうだ、2階から雪の上を歩いていきましょう。あ、なるほど。これならいけそうね。歩きづらいわね。スキーでもあれば楽なんだけど。桜子ちゃん、スキーできるの？こう見えても田舎はボールレンゲよ。変な田舎。になるかと思った。だけどこれじゃ最初から渡り廊下を通ってた方が良かったみたい。それは言える。あー、もう制服ぐちゃぐちゃよ。松崎くんいるかな？ん？え？
何？どうしたの？なんだこれは？なんなのこれ？あそこにいるの、これの仲間よ、桜子ちゃん。何やらかしてんのよ一体。私こういうわけのわからない非常識な展開って大嫌いなのよ。ちょっとあんたら、ちょっと桜子ちゃん、勝手に何やってんのよ。その変なもの何？あんたらね、またわけのわからないこと。何それ。ここで桜子ちゃんを助けようとして飛びついても逆に捕まっちゃうのがオチだろうな。だからそうね、この際手段なんか選んでらんないわ。これが見える？桜子ちゃんを離さないと承知しないわよ。忘れ物を取りに行く途中に出会ったんだが、この大雪の中、一人じゃ何にではなかろうかと思ってついてきたんだ。本当は？な、いや、その女子更衣室という言葉に釣られて。どうでもいいけど、何をするつもりなんだろう、連中。ちょっとリエ、あんたなら知ってるでしょ。私、知りません。ああ、もう変身してないと役に立たないのね。でもあの巨大な機械、なんだか見たことがあるわ。そういえばあれだわ、ほら、捕まえた穴あけネズミが持ってたやつ。ああ、あの穴を開けた時に持ってた。ああ、あのでっかいので穴を開ける気じゃないでしょうね。なんとかなさいよ、ユミミ。なんとかってどうしたらいいの？変身しなさいよ。うわ、どこ行ったって無理よ。役に立たない、ミノムシ。仕方ないだろ、桜子、吉沢のせいじゃない。待ってるわよ。ごめんね、松崎くん。だから別に吉沢のせいじゃないってば。だけどユミミちゃんが変身してパパパパパーっと活躍してくれたら、記事ができて新聞売れて新入部員がいっぱい入って、うわうわ。ほらほら、部長。ごめんなさい。くそ、こいつさえ切れればな。松崎くん、どうしたらいいんだろう。ねえみんな、私思うんだけど、大声で騒げばなんとかなるかもしれない。なるほど、連中の注意が引ければどうにかなるかもしれないな。なんか最初から十分以上に騒ぎまくってるような気もするけど。ま、ただぶら下がってるよりはマシだろ。なあ、俺騒ぐの得意。わあわあわあ、腹減った。ボーイフレンド欲しい。話して話せ。自由はしなくて。高い
揺らした。ここから落ちたら死ぬわよ。だあ、やめろよ。様子が変ね。
私、何してるんでしょう。考え始めるとキリがないから、あんまり考えない方が…そんなわけで、ユミミもようやく普通の女の子に戻れたのでありました。何ぼーっとしてんのよ、ユミミ。あ、桜子ちゃん、顔がおまぬけしてるわよ。本当？バカ。いいね、昨日までの生活が嘘みたいだなって思って。そりゃそうだわな。でももうこれからは晴れて普通の女の子よ。言い換えれば何の取り柄もないただの女子高生。そりゃ私は背も低いし成績も普通だし美人じゃないしスタイルも良くないしボーイフレンドもいないし。だけど少なくとも変身はしないもん。普通はしないんだって。ユミミくん、新一のやつが下手くそで結局まともな写真が一枚も撮れなかったんだよ。でも私もう変身できないもん。だから無理です。少しも？はい。全く？はい。まるっきり？はい。さくらこちゃん、なんかネタない？松崎くん、ごめんね、いろいろとんでもない目に遭わせちゃって。どっちかっていうととんでもない目に遭ったのは吉沢の方だろ。それはそうなんだけど。まあそれはともかく、実はこんなものがあるんだ。部長には内緒だけどな。何？あ、変身した時の私の写真、みんな綺麗に写ってるわ。こんな写真いっぱい載せて新聞の記事にするのもちょっとどうかと思ってな。わざわざみんなに知らせる必要もないだろうし。松崎くん。よう、吉沢、今日はもう変身しねえのか。あれ結構かっこいいよな。ま、今さら無駄なところもあるんだ。ありがとう、松崎くん。そう正面切って言われるとちょっと照れるな。そう？な、何松崎くん。いや、吉沢の普通の写真も欲しいかななんて思って。え、あ、何赤くなってんのよ。私の写真は撮ってくれないのよ。なんでよ。私の方がモデルとしてはプロポーションもいいのに。だから嫌なんだよ、胸のでかいのは。